こんにちは、ミニマリストユミニャンとトイプードルのジャスミンです。本日はまず捨てろっていう動画を撮りたいと思います。どうしてこの動画を撮ろうかと思った理由なんですけど、最近周りに修理収納アドバイザーのひとみさんとかハンドさんとかとお話しする機会がすごく多くて、こういう風に収納するといいよっていうのをよく聞くんですけど、で私気づいたんですけど、収納めっちゃ下手なんですよ。それ聞いても結構難しいなとか、分類するのとかすごい難しいとか思って、で整理収納系の動画とかすごい好きなんで結構ね見たりするんですけど、難しいですよね。なんで整理収納ってめちゃくちゃ高度で、そりゃ資格もいるよなと思ったんですよ。でもちろんそういう方に来てもらって綺麗に整えていただければね、それに越したことはないんですけど、やっぱそれを維持するのも難しいなと思ったんで、もし今話聞いてそうよねと思う方はですね、ぜひ私と一緒にまず捨てろっていうのをですね考えていってもらえたら嬉しいなと思ってこの動画を撮りました。まあ、最後まで見ていただければ、まずどうやって捨てるんだっていうところがねわかるかなと思いますので、ぜひ最後まで見てください。このチャンネルではミニマリストで節約が趣味の私が、皆さんの生活がちょこっと幸せになるようなテクニックを紹介していきますので、ぜひチャンネル登録をしてみていただけると嬉しいです。またいつもコメントをくださる皆様、本当にありがとうございます。皆さんのコメントが次の動画を作る糧になっています。よかったらですね、皆さんも私はこういうところで整理収納得意よとか、やっぱ苦手だから捨てる方が楽かもとか、皆さんの意見を聞かせてもらえると嬉しいです。それでは早速本題いってみましょう。というわけでですね、最近整理収納アドバイザーの方とお話しする機会がですね、結構多くて、まあそういう方がですね、片付けられない方にアドバイスしてたりとかっていうのをいろいろ聞いてきました。で、特徴としては、整理収納アドバイザーの方にも、ミニマリストの方と、まあそうじゃない方がいるのかなっていうのが分かりました。もちろんですね、整理収納したい方がみんなミニマリストになりたいわけではなくて、整理収納がしたいんだ、物は捨てたくないっていう方もいるので、そういう方は整理収納アドバイザーの方に頼むのがめちゃくちゃいいなと思ったんですよ。整理収納ってね、すごいんですよね。スキルがやっぱ必要。その書類の置き方とかでもなんとか方式っていうのがあったりとか、あと物がどこにあるか分かるように、こうなんかいろいろテープ貼ったりとか、こう分類をですね、こう分けてって、物の住みかっていうのをちゃんと決めたり、あげるとか、こうね、そういうのがいろいろあるみたいで、まあ結構ちゃんと皆さんね、資格取って、そのアドバイスができるレベルまで持っていくのに、いろんな方のアドバイスをこう重ねてって、いろんな方の持ちを見てってっていう形でやっていると。なので私もそういう動画見るの好きで、皆さんは好きじゃないですか。どんどんね、お家をね、綺麗にしていくの見るの楽しいですよね。なんですけど、なんかそれ自分の家でなんかやろうと思うと結構難しくないですか？私もそういう動画を見た後によし、収納を整理しようと思ったんですけど、まあ難しいと。前にひとみさんがね、来てくれた時にコラボ動画でその辺も相談したんですけど、物の分類っていうのがうまくできないといけないみたいですね。やっぱ整理して収納するわけだから、これが何属性のものであって、なんかそのカテゴリーをですね、こう集めてって、まあ、そこをうまくこうはめていくみたいなのが必要っていうので、こう結構ね、話聞いてたりとか、自分でやってみようと思っても難しかったんですよね。というわけでですね、整理収納って結構難しいなと思ったんで、その理由をまとめておくと、そもそもぐちゃぐちゃになってるとどこから手をつけていいかわからないっていうのが一つ。で、次にその分類、今言ったみたいにその分類方法っていうのがこれ一番難しいと。で、その分類ができたとしても、それをね、どう収納していくかっていうのが非常に難しくて、なんか箱作ってそこに、ね、入れりゃいいかっていうと、またそういうわけじゃなかったりするので、もう取り出しやすいようにするテクニックとかがあって結構難しいなと。で、最後に一番難しいポイントとしては、やっぱそれやったとしても収納が綺麗になってる状態を維持するの難しくないですか？やっぱそれってなんか生活習慣直さないといけないわけじゃないですか。なんか使ったらここに戻すっていうのを住所をですねちゃんとしていって、うまくこう自分の生活直していくっていうところも込みだなぁとは思ったりしました。結局ね、物は多いままだったら多いままなので、その中で自分側が変わっていくっていうところが難しいなと思ったんですよね。これがねできる人はね、本当にちゃんとした人なんだなと思いました。なんかそういえば、ミニマリストの人の動画見てると、もうめんどくさいからミニマリストになりました。片付けできないからですって人結構多かったりしますよね。私も多分そっち系ですね。というわけで、まあ整理収納やっぱ難しいなと思ったんで、私みたいなズボラさんはですね、手っ取り早く物を捨てるのをお勧めしちゃいます。じゃあ具体的に何を捨てるのっていうところね、パパッとこう見てってね、捨てちゃいましょう。まず捨てるのはですね、使ってない化粧品です。口紅何本もあったりしませんか？もうね、化粧品って使ってないのを年単位で使ってないっていうか、使うやつ以外使わないんですよね。なので女性の方は使っていない化粧品とかマニキュアとかそういったものを捨ててください。で、続いては1年以上着てない洋服とかですね、まあ、暖かくなってきたので冬、この冬着なかった服捨ててください。で、続いてはヨレヨレの下着ですね。なんかパンツとかブラジャーとか、こうもうヨレヨレに紐とかなってるやつとか、着心地が悪いやつって着心地が悪いからなんか奥の方にしまったりしません？そういうのもしまってください。服はですね、もう1週間に1回ぐらい洗濯するわけだから、もうマックス1週間分持ってればいいと思うんですよ。私みたいにコインランドリーに10日に1回ぐらい行く人は、まあ10着持ってればいいと思うんですけど、
まあ、そういう感じで洗濯の感覚分だけ持ってればいいので、それ以上のものっていうのは使いづらいものから捨てちゃってください。で続いてバスタオルですね。バスタオルってめちゃくちゃね場所取るんですよ。洗濯する時もボリュームがすごいことになるので、なんか洗濯機の中でもうものすごい幅を利かせてくるし、そいつがいることによってこう毛がねちょっとずつ出て服とかにくっついたりとかしちゃって、まあ、バスタオルは結構取り扱いがね大変ですし、場所を取るので、まあ、バスタオルの収納って結構考えるじゃないですか。大きいからどこにしまえばいいか。なのでバスタオルを捨ててしまいましょう。私はですね、薄手のフェイスタオルを100均で買って、それ4、5枚持っています。でそれを使っています。まあ、髪の毛をこう拭く用と体を拭く用で2枚使っていますね。でそれを2回ずつ使って、で4枚あるから、まあ、8回使えるのか。でそういう風に使っています。まあ、なのでもう大きい1枚よりも小さい薄い2枚の方が使い勝手がいいので、収納もですね楽になりますので、バスタオルは捨ててしまいましょう。で続いてですね、複数の椅子です。なんか椅子複数あったりしません？私1人なのに椅子3つみたいなあったりしません？前面白かったのが、たけるさんの動画に出てたお金持ちの社長さんのお家がなんか9人掛けのソファーあるけど1人暮らしみたいなありましたよね。家に9人も来るのかな、社長さんだったら分かんないですけど。でも私そんなお金持ちとかじゃないし、家は本当ミニマリストの取材の人しか来ないから、最低限もう1個椅子ありますけど、もうそういう最低限の数以外の椅子は捨ててしまっていいんじゃないでしょうか。4人家族だったら、まあ、4脚あればいいから、それ以上の椅子は捨ててしまいましょう。で続いて履いていない靴ですね。履いていない靴はだいたい履きづらい靴だと思うので、足痛くなっちゃうんで捨てましょう。で続いてですね、使っていないバッグですね。もう使っていないってついてる時点で捨ててください。続いて読み終わった本ですね。これも読み終わったってついてる時点で捨ててしまうか売ってしまうかしてください。続いて賞味期限が切れた食べ物ですね。冷蔵庫の中開けて賞味期限が切れてるものとかも美味しくなくて食べたくないもの捨ててください。あとは使っていない調味料ですね。これも使っていないってついてる時点でもう捨ててください。まあ、こんな感じで何々していないとかそういうものね全部捨ててしまった方がいいと思います。これだけでお部屋のものかなり片付きます。つまり使ってるものだけ残ればもう収納とか考えなくてよくなるんですよ。あとはもう大体ダブってるものをなくしていく。歯磨き粉がたくさんあるんだったら1個にする。1人暮らしだったら箸は1セットにするとか、そういう風にダブってるものダブってるものを捨てていけば、使ってるものダブらないものだけになりますので、もうすっきり。はい、これでかなりすっきりで収納いらずになります。もうねこれだけ捨てていけば、別にそもそも収納入れとかがなくてもですね、既存の部屋に備え付けの収納の中にパッパッパッと置いとくだけでですね、すっきりしちゃいますので、では楽ちんです。でおまけとして捨て方についてもお話ししておきます。物によって、まあ、効果的な片付け方というか捨て方があるので連絡します。まずですね、日用品でこう売り物になりそうなものとかですね、メルカリかペイペイモールとかに出すといいかもです。特にペイペイモールの方が日用品が売れたりします。でもですね、日用品はですね売れても、なんか1000円ぐらいとかだったりするので、まあ、3000円以上のものっていうのは、まあ、コスパにまだ見合うかもしれないんですけど、3000、5000円以下のもの売れたとしてもっていうのは捨てちゃった方が早いかなと思います。まあ、もしくはね、こうまとめ売りするとか、そういう風に1回で済むようにするとかですかね。続いて家電系ですね。ゲームとかパソコンとかスマホとか、まあそういったものはですね、ブックオフ、ハードオフとかも利用できるので活用してみてください。もちろんメルカリとかでも売ってもいいんですけど、ちょっと大きいものとか梱包が大変なものとかはブックオフ活用してください。最近も私もブックオフでですね、パソコンとか PS4 とか売ってきて結構お金になったよって動画を出しましたので、参考にしてみてください。で続いて家電でこう大きいものですよね。冷蔵庫とかテレビとか電子レンジとか洗濯機とか、まあ、こういったものを私全部手放して全部ないんですけど、これらはですね、ジモティで捨ててしまうのがいいかなと思います。これ全部セットにして1000円とか、全部セットにして0円とかにすればすぐ履けるので、まあテレビぐらいはですね、結構値段が数千円つきますけど、それらのものはですね、古かったらそんなにつかないので、こうまとめてですね、持ってってもらえるといいかなとは思います。ジモティの中にはですね、個人の方も業者の方もいるので、結構ですね、見やすくしてればすぐね、履けるので、まあまとめて持ってってもらっちゃいましょう。で、続いてですね、ブランド品ね、捨てづらいですよね。結構値段がつくかなって思う場合は、ヤフオクとかに出してみてもいいかもですね。で、それで一定期間で値段つかなければ、まあ安くして売っちゃうか、それか、もうめんどくさかったらですね、米表とかのですね、買い取りのところに持ってってください。まあだいぶ値段落ちますけど、値段がつかない場合もあります。でもまあ数百円とか千円とかで買い取ってもらえて、すぐなくなる場合があります。こんな感じでですね、それぞれ物に応じて、ちょっと捨てるのが、お金に変えたいって場合は、今の方法を試してみてください。でもこれもですね、結構めんどくさいので、私はめんどくさいことが嫌いなので、本当ですね、スマホとかパソコンとか結構高く、もう売れるもの以外っていうのは、まあ、パパパーと捨ててしまってもいいんじゃないかなと思います。もうとりあえずですね、捨ててしまえば家の中はすっきりして、収納もいらないし、もう迷わないし、もう同じものをたくさん買わなくて済むようになりますので、おすすめです。というわけで本日は、整理収納って意外と難しいよね。物が溢れるんだったら収納する前に捨てちゃおうっていう動画でした。まあ、ズボラな私の考えでした。この動画がいいなと思ったら、ぜひグッドボタンとチャンネル登録をお願いします。また、ツイッターもやっていますので、概要欄からぜひフォローしてください。それでは、バイバーイ。